はい、天秤座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーの田原です。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は10月後半のタロットリーディングをさせていただきます。前回年末までの、流れを解説させていただいたので、その流れの中の10月末っていうところに焦点を当ててみたいと思います。それからこのカペラノートをご予約いただいた皆さん本当にありがとうございます。14日までのお申し込みいただいた方には順次11月末か12月頭にはお届けできると思いますのでお待ちください。いつもこうやってタロットを引く前にだいたい少し星の話をしてるんですけども、今回はこのカペラノートには1ヶ月ごとのエネルギー解説、星のエネルギー解説をたっぷり載せています。そしてまた新月の願い事、新月のエネルギーやその新月に適した願い事のワークとかも載せています。はい。でもちろんPDF を楽しみにしてますよという方もありがとうございます。 PDF は PDF で星の情報だけお送りしたりとか、それにPDF の特典も今考えていますので楽しみにしててください。ご興味ある方はぜひ概要欄やコメント欄から詳細ページご覧ください。はい、すいません長くなりました。じゃあ行きましょう。10月末です。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。フール逆、カップ2逆、カップナイト逆、カップ6逆、ペンタクルス9、ワンド8、吊るし人逆。はい、気をつけることや対策がソードエースとワンドの9とオラクルは節制の逆です。いい良かったって感じです。私から見たらやっぱり日食とかいろいろ大変だったんじゃないかなっていうふうに思っているので、すごくいい感じで切り抜けていってるって感じがしたので良かったです。まず入り口のところがやっぱりフールの逆なので、いい意味で何かを手放したりとか、もういいや、もうそんなこと気にするのやめとこうとか、今まではなんとか自分がそれをしなくっちゃと思っていたのがもう無理ですとか、ある意味開き直っていたりとか、何かを手放して自由になったんじゃないかなっていう感じがするので、とてもいいですね。こういうのすごく大事です。日食の時とか月食の時とか、もう宇宙にお任せみたいな、自分の頭で何とかしようと思わないみたいな感じすると、すごく肩の力が抜けて本来持ってるその自分の力やエネルギーでうまく対処していけるようになるんですけど、いい感じで力抜けてるって思ったのでとても良かったです。そしてさらに10月17日17日がお羊座で起こる満月なんですね。でこの満月をもって完了しますみたいな感じがあるんです。今までのこの1ヶ月の怒涛の月食食期間というものを完結するっていうのがあるので、終わるっていう感じなんですけど、特にこの時っていうのはパートナーシップに対していろいろ感じることがあるんですね。でもすごくいい感じです。今までこれまで関わってきた人や、もしくはこの最近でもこの 1,2 ヶ月でも関わってきた人の中からでも優しくしてくれる人とか、新たに知り合った人とかいらっしゃるかもしれないですよね。でその人のことちょっと信用できないかなとか、どこまで関わったらいいかなみたいな思いあったかもしれないんですけど、その人だけに関わらずその他の人たち、今まで長く関わってきた人やこれまでの自分の人間関係の中でやっぱり天秤座さんのことをすごく理解してくれてる人がいる。表面的な仲いいっていうだけじゃなくて本当に理解してくれてる人がいるなって感じがあるので、より一層それで安心できるのかもしれませんね。そしてちょっと今まだ渦中なので食期間の渦中といっても過言ではないので、17日の満月が終わるまでは自分ではうまくいってないっていうふうに思うかもしれません。何かを本当はもうちょっと誰かに対してここまでやってあげたかったとか、もうちょっといい関係できたんじゃないかっていうふうに思うけど、自分のちょっと技術が足りなかったとか、ちょっともう時間が足りなかったとか、何かもうちょっとやってあげられたのにできなかったみたいな感じがあるかもしれませんけど、全然問題じゃないです、それは。そしてここから少しずつ落ち着いてきて、特に11月の23日以降っていうのは天秤座さんが持ってる感覚や価値っていうものが生かされてくるんですね。で特に10月の18日っていうのは金星というね、社交性とか美しさとか華やかさとか、そういったものも友達とつながるよとか、横とのつながり楽しくなるねみたいなところに入ってくるので、
なお一層人間関係はいいって感じなんですね。これまでも良かったけどちょっとって思うこともあっただろうなと思うけど、でもそれでも全然問題ないし、ここからも11月の10月の末も18日以降も23日以降も悪くないっていう感じなんです。で特に23日以降というのはビジネスチャンスがあるっていう感じがあって、そしてそのビジネスチャンスっていうのが本当にパッと降って湧いたかのようなチャンスではなくて、これまでの天秤座さんが長く続けてきたことややってきたこと、経験を積んできたことに対してちゃんと宇宙は見てますよって、それを生かすようになんか次のステージだったりとか、何かいいねこれはとてもいいステータスが変わるとか、仕事でのチャンスっていうものを掴んでいくよっていうカードなんですね。これが聖地でバシッと出ているので、何かしらいい話が来ると思います。でさらにそれがまたワンドの8で勢いを持って飛んでいくっていう感じがあるんですね。このビジネスの話が何か勢いを持って膨らんでいく、どんどん膨らんでいく。自分がやりますって言ったら、じゃあそれはもう天秤座さんに任せられるからこの話進めていきましょうみたいな感じでどんどん進んでいったりとか、いい話が前向きな話だったり、すごく活性してる、古いものではなくて新しいものが生まれようとしてるっていう感じがあり、それがとても活性してるんです。でそれにじゃあ乗っていこうかって言った時に、ちょっと待ってくださいみたいな感じでちょっとこう天秤座の皆さんからしたらちょっと待ってくださいっていうね、自分そこまで動けませんみたいな、話が大きくなりすぎちゃってそこまでは全部はできませんみたいな感じかもしれません。この話、例えばお仕事の話だったら、この話を受けたらすごい忙しくなっちゃって、もう週末も働かなくちゃいけないとか、いろいろ出張があるとかってなった時に、いやそこまではできないんですというような感じで、何かちょっとちょっとだけ止めてもう一度そのことを整理したいみたいな感じがありますね。でもこれは、本当に天秤座さんにとって無理な話というよりは、先方はすごく期待しているから、こちらとしてはできることやここまではできるけどこれ以上はできないっていうそのバウンダリーをしっかりと相手に提示することが必要なんだなと思います。そうすることによって解決法はいくらでも出てきますよ。ここでもワンドエースっていうのが出てきて、ここでもソードのエースということで、すごくなんかここから始まる。でしかもそれが言われるがままにではなくて、天秤座の皆さんが決めてやっていける、天秤座の皆さんが主導権を握っていくというかね、決めれるんですよみたいな感じで出ているので、いいと思いますね、とても。もしくはそういう時間的なものとか働き方とか距離とかだけではなく、もしかしたらちょっとそのご自身の体のことを気にして、これ以上はやらない方がいいんじゃないかなみたいな感じでちょっと止まろうとしてるのかもしれませんね。何かね 100% そのことにどっぷりといきますというよりも、ちょっと自分の中では懸念する材料がある。でその懸念する材料っていうのが自分の体のことだったりとか、もしくは時間的なことだったりとか距離的なことだったりとかして、ちょっと待とうみたいな感じで冷静になってちゃんとそれがバランスをとって、生活全てのバランスをとってやっていけるかどうかをしっかり見極めようみたいな感じがあります。なのでオラクルがやっぱ節制の逆なんですね、私から見ると。で節制のカードはものすごく転職ですとか、もう天秤座さんの能力をもうふんだんに使いますみたいな、これは私にしかできない仕事だみたいな、そんな感じがあるんですけど、ちょっとまだそれに対してやりこなすとかバランスを取るとか、こう統制する統制しにくい状況なんだろうなと思います。でこれがあからさまに無理ですっていうことではなくて、何かを調整したらできるんだけど、その調整ができるかどうかは今まだわからないからはっきりとは言えませんみたいな感じがしました。ちょっと全体はこんな感じですね。これを踏まえた上でちょっとお仕事面見てみますと、なんか仕事でなんかチャンスが来るっていうふうにも出てましたけど、これは皆さんの置かれている状況に合わせてねイメージしてくださいね。はい、お仕事面で言うと鳳凰、ワンドキング、フールまた出ましたね。なんだかこれは自分のライフワークだって言いたいぐらい、もしくは言えるぐらい、とても自分にとってはしっくりくる、これだみたいな、そういうものがあるんだと思います。
でそれがあるからこそ下手に急いでないというか、変に慌ててなくて、流れをゆっくり待とうみたいな、やることは決まった、あとは風が吹いてくるのを待とうみたいな感じですかね。すごくいいですね。精神的にも分かったみたいな、そんな感じがあります。なのでもしね、なんか個人でお仕事されてる方とかでしたら、おそらくご自身の中にこれはいいっていうような、何か長く続いていく、ここに自分のエネルギーを注いでこれで仕事をしていくんだっていうようなものがもしかしたら見えてるかもしれないし、ただそれに対してそんなに焦っていない、ゆっくりとやっていこうみたいな感じがあります。いいですね、この自由さ、とても。でもし会社員の方でもすごく守られてます、保証があるっていう感じで、上司の方とかそういう方からちゃんと見られているというか、いい意味でちゃんと評価されてたりとか見られてて、なんか自分のなんて言うんでしょう、欲求が通るみたいな、移転のなんか希望が通るとか、そういう感じもしますね。なんかここから長く続いていくいいチャンスがあるっていう感じがするんです。はい、人間関係ちょっと見させてくださいね。人間関係、ワンド8です。ソフトキューブ、カップのキングということで、人間関係はなんだか遠方の方と連絡を取り合うことが多いのかもしれませんね。もう最近ではオンライン当たり前ですからね、世界中どこでもつながりますけども、そんな感じで遠くにいる人、身近なすぐ身近にいる人とかではなく、遠くにいるんだけどじゃあこの機会会いましょうとか、何かで会う機会があるとか、ちょっと遠くから寄せられてくるみたいな、そんな感じがあります。そして相手はすごく優しくしてくれる、相手の持ってる優しさや器の大きさとか、そういうものを提示してくれるって感じがあるので、こちらはそれを天秤座の皆さんはありがたく受け取るみたいな。でもちょっと受け取っていいのかなっていう心配もありますね。なんでって感じですけどなんでって感じだよね。これ私いつも大体こんな感じで、全体の流れを見て、その人の魂の成長や気づきを見た上でお仕事や人間関係見てるんですけども、人間関係もそれも恋愛も含めて考えてくださいねっていつも言ってるんですが、もしその恋愛に特化して見てもらいたいっていう方いらっしゃれば、ちょっと恋愛に特化した動画を撮ってみようかなっていう気もしてるので、リクエストがあればぜひコメントで「見たいです」とか書いていただければ嬉しいです。誰も書いてなかったらしないかなって感じですけど、全く占い方もちょっと違う、結構かなり当てはまる人当てはまらない人の差が出るかと思うんですけど、需要があればやろうかなというふうに思っています。なのでこの人間関係で見た時に、非常に先方からはいいことを言われるとか、いい感じで近づいてくるとか、何か遠いところから距離も超えてくるみたいな感じがあるんですけど、ちょっと自分の中ではちょっとストップっていうような心配事があるのかなと思います。でもそれはご自身の中でそう思ってるだけで、実際にそれが本当に心配なことに発展するのかどうかは分かりません。でもね、10月18日以降コミュニケーション楽しいねとかもあるので、普通に楽しくコミュニケーションを取ったらいいんじゃないでしょうか。何か自分の中で迷うんだね、いいのかなみたいな、本当にこれってバランス取れるかなみたいな感じで迷うんだね。ちょっともう一枚カード引いてみましょうか。オラクル全体を通してのメッセージ。はい、プロスペリティというカードが出ていますが、いかがでしょうか。このカードを見て何か気になること、気づけることがあれば、皆さんの直感でねメッセージを受け取ってみてくださいね。プロスペリティですよ、アバンダンスですよ、サクセスですよ。ものすごく楽しそうな世界が待ってるって感じがしますね。はい、それを体験してもいいんじゃないでしょうか。はい、ということでここまでにしておきたいと思います。もし何かしら良かったよという方はぜひいいねボタンやチャンネル登録、コメントで教えてください。ということでまた次回ね、10月末ぐらいまでには次の動画をアップしたいと思います。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。